こんにちは。ランスタートプロフェッショナル事業本部テクノロジーチームディレクターの高橋陽子です。私は現在ランスタートに入社して約7年半になります。もともと営業経験はあったんですが、リクルーティングは未経験でテクノロジーチームに入社しました。現在は、テクノロジーチーム全体を見ています。テクノロジーチームがだいたい今50数名ありまして、8個の、チームに分かれています。各それぞれ専門性を持ったチームと構成されておりまして、マネージャー、コンサルタント、アソシエイトというような形で構成されています。私たちのチームの専門性としては、 IT 業界、コンサルティング業界、ゲーム業界のそれぞれのセールス、マーケティング、エンジニア、IT コンサルタント、プロジェクトマネージャーなどを扱っているチームと、また業界横断的に社内 IT、コーポレート IT の CIO などのポジションなどを扱っているチームがあります。私たちのチームは現在50数名のメンバーがおりますが、バックグラウンドは本当に多彩で、いろんな国の出身の方たちがいます。今だとそうですね、大体15カ国出身のメンバーが活躍しています。過去に経験していた業務も、リクルーティング経験者の人もいますし、他の業界で営業をやっていたですとか、サービス業での経験をしていた方たちが今活躍しています。男性女性も年齢も本当に幅広く活躍しているなっていうイメージがあります。で、特にどんな人たちが実績なども出せているかというと、結構そうですね、夢目標を持っている人ですね。そもそもなんでこの仕事をしたいのか、そもそもなぜ毎日仕事をしたいのか、自分の人生の目標だったりとか、そういったところでどんな自分になっていきたいかっていうのをきちんと考えている人たちがすごい活躍しているなというイメージがあります。私たちの現在のチームの課題はですね、ありがたいことに案件のオーダーが非常にたくさんいただいています。多くのお客様からのお問い合わせがございまして、本当に各コンサルタントが対応しきれないというような状況になっています。それに対して各一人一人のコンサルタントが専門性を持った領域をフォーカスして担当していくっていうやり方で行っていますが、まだまだコンサルタントの人数が少ないので、カバーしきれてないなっていう、お客様にちゃんとサービスできていないんじゃないかなって思う部分があるので、どんどんチームも大きくしていきたいなと思っています。私たちのチームの今後の成長としましては、IT 業界だったり、ゲーム業界、 IT の職種って幸いなことに非常に伸びている業界なんですね。なので50数名の各コンサルタント一人一人が活躍することで、組織全体が大きくなれますし、各コンサルタントが自分の個性、強み、専門性を生かした採用することで、お客様にきちんとより良いサービスを提供できるかなと思っています。私たちまだまだ伸びしろがある業界ですので、一人一人がランスタートという舞台の上で輝ける場にしていきたいなと思っています。